これはトップじゃないってことか。乾杯。かき混ぜるな。乾杯。Yes。これはトップじゃないってことか。
乾杯。乾杯。おめでとうございます。ありがとうございます。寒くなると許しだからみんなだって出てこねえもんってみんなこもってる。めちゃめちゃちょうどいい今。サイトはそんなに広くないから。しいたけのバター炒めかな。思ったさっきニンニクの麺の時も思ったから私意外とうまいわと思って。うまいでしょこれ。もうちょっとご飯パリッとした方がいいかも。コーンの水分があるからさ。そうでも別に全然。これかき混ぜるだ。イエス。もう混ぜていいんじゃない。これはこれ。やばい。